みーみみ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 んちーじーみーみみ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 みんちーじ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 ー。あれ、セミが鳴いていますよ。ミンミンゼミとニーニーゼミですね。ミンミンゼミとニーニーゼミのセミの抜け殻見つけましたよ。こっちがニーニーゼミですね。ニーニーゼミは泥んこが好きなんですって。だから泥の中から出てくるので体が泥だらけですね。そしてこっちがミンミンゼミです。ちょっと大きいですね。ミンミンゼミはここから出て羽が乾いて空を飛べるようになって、そしてお腹から声が出るようになるんですって。セミが鳴くのはオスだけなんですよ。オスがメスを探すためにお腹から声を出してるんですって。ふわふわさんはとってもおしゃれなのでセミの抜け殻をブローチにしてみましたよ。どうですか？おしゃれでしょ？皆さんもやってみたい？